皆さんこんばんは。お元気でお過ごしでしたか？8月1日、第18回目のトークライブとなります。どのようにお過ごしだったですか？私はこの数週間、いろんな体験してきました。その中でもね、ちょっと皆さんにシェアしたいことがあります。神奈川県の茅ヶ崎にですね、尾崎医院の尾崎先生という外科の先生がいらっしゃいます。この尾崎先生がですね、病気になる前の未病からですね、人々を元気にするっていう目的で、元気村というですね、複合施設を立ち上げられました。で、この元気村ってね、もう近くの畑で採れた自然農の野菜をそこで食堂でいただいて、さらにですね、オイルマッサージだったり、それから、セミナーだったりですね、まさしくですね、私が今目指している恩送りコミュニティそのものなんですけれども、これぜひね、一度そちらに来ていただきたいなって思う場所なんですが、そこにですね、自然農の大家でいらっしゃいます、三浦信明先生という方が、お見えになりました。で、三浦先生はですね、長い年月、自然農で30年近く、この土のバランス、そして畑のバランスを見るってことをひたすらやり続けた方で、ガッテン農法っていうものを編み出された方です。で、この三浦先生が、そのガッテン農法の軸となるねじねじというのを教えていただいたんですね。ねじねじというのはですね、稲の、藁をですね、右回りにねじります。そして左回りにねじる。それをですね、2つ湯わいて、これがそれなんですけれども、このねじねじ、不思議なんですけど、土に乗せると柔らかくなるんです。これを置く前はものすごく硬かったんです。ところが、これを置いた途端に柔らかくなるんです。それでですね、面白いのは、このねじねじをすると、前屈が柔らかくなるんです。まさにね、この清流、要はですね、ゼロ磁場が生まれるんだなっていうことを私はこの体験で知りました。もしご興味がある方がいたらですね、ぜひ三浦信明先生のガッテン農法、受けてみてください。え7月の3日に静岡県の熱海市で、土石流の災害が起きました。その土石流の災害で、たくさんの方々がお亡くなりになりました。この場を借りてご冥福をお祈り申し上げます。土石流だけではないですね。今もですね、九州地方で大変な大水が、起きているそうです。ぜひとも気をつけていただきたいと思うんですけれども、崖崩れや土砂災害というものが全国各地で多く見られるようになりました。なぜこのように全国各地で土石流、土砂災害が起きてきたんでしょうか。もちろん理由の一つに地球規模で起きている気候変動があることは間違いありません。ですが、
根源的に日本の山が今どういう状況にあってるのか、そのことも私たちは知る必要があります。お金です。すべて経済的価値観。その価値観の延長線で山を見て、その考えが今、私たちが受け取るようになっています。今から50年以上前です。日本では高まる材木需要に備えてですね、拡大造林政策というものが、されました。これはですね、杉やヒノキ、カラマツ、これらは、材木にしやすい木ですので、全国津々浦々、北は北海道から南は九州、沖縄まで、杉、ヒノキ、カラマツで植え替えてしまったんですね。で、もちろん、その材木が売れて管理できるような山であればいいんですけれども、ところが安い外材が入ってきた途端に、山は手に負えなくなりまして、放置林みたいな状態になってしまいました。その結果ですね、もともと杉ヒノキカラマツなどは高地などに生きてる生き物です。根は直根で崖崩れがしやすくなります。さらに水を蓄える保水能力がなくなり、そしてですね、当時杉ヒノキをですね、間隔を狭めて植えることで日光が差さなくなった。そのおかげで下草が生えなくなって、土壌の微生物たちが、育たなくなって、今は緑の砂漠状態になってしまっている。これが大きな崖崩れの理由でもあるわけです。お金なんです。経済的価値観で山を見てしまったそのツケを今私たちが受け取っているということなんです。じゃあどうすれば災害に強い命を守る森に、そして水源の森に変わっていけるのか。そのヒントがこの映画にあります。木を植えよ。この映画はですね、横浜国立大学名誉教授の宮脇明先生が主人公の映画です。宮脇先生はですね、その土地に根ざした潜在自然植生、その木をですね、全世界1700箇所、4000万本以上も植え続けていらっしゃいます。この宮脇先生がされている潜在自然植生、それはその土地に古くからいる木たちの植生です。この木たちは根が張り、さらに保水能力が高いです。災害を守る木となるわけです。実際ですね、あの3.11東日本大震災の時に潜在自然植生の木たちは津波の被害を免れました。これはその当時の写真なんですけれども、瓦礫を食い止めます。もともとその土地に生きている木たちを植えていますので、非常に災害に強い。そして水を蓄える保水能力が高いわけです。で、日本はですね、かつてはタブの木とかシイの木とか、そういう木たちが生えていました。常緑広葉樹、そして落葉広葉樹。その木たちはですね、非常に水を蓄える力があります。そして災害に強い。タブの木なんかはですね、タブの木1台、消防車1台って言われてるぐらいに火事に負けません。そして災害に強い木です。その潜在自然植生の木、この木をですね、実際に植える活動を私は、北海道の洞爺湖で、させていただきました。その時にね、宮脇明先生が言った言葉が今でも胸にこだまします。木を植えるということは、
命を植えることであると。命を込めて植えるとちゃんと木たちは応えてくれます。そしてですね、植えて気づいたんです。植えることで心に木を植えることになる。一度植えるとですね、あの木は今頃どうしてるんだろうって、心に木が植わるんですね。そして将来、自分の孫たち、あれはおじいちゃんが植えた木だよって。そして子孫たち、あれはご先祖様が植えた木だよって。8000年先の命を守ることになっていく。この木を植えよう。今ですね、公開しています。ぜひご覧ください。今地球は本当に待ったなしの状況になってきています。この状況をどのように持続可能な方向に変えていけるのか、そのヒント、ゼロウェイストにあります。ゴミを出さない生き方。そのことを描いた映画、ゼロウェイストプラス、9月からシアターセブン、シネマスコーレ、アイオージャロキシなどの劇場で公開されます。ぜひとも映画館にお越しください。そしてですね、ここで告知がございます。8月11日にですね、山梨県で、星の種というイベントが開催されます。こちらでですね、映画リーディング、そしてコスモスの上映がされます。そこで私もお話しさせていただく予定です。ぜひともですね、こちらのイベントお越しください。あの、皆さんも日々のね、生活の中で、この先どうなってしまうんだろうっていうような不安や恐怖に苛まれることもあると思います。ね、不安や恐怖っていうのは、とても大切な感情なので、それはね、よくよく抱きしめて、めでてあげてください。その上でですね、事実を知ることです。どんなにシビアな現実でも、まずは知ること。そこから希望が始まります。さらに、その先には行動を移した途端に、それは飛躍のチャンスであったことが気づく時が来ます。どんなことが起きても大丈夫です。すべてはきっとうまくいく。それでは皆様、またお会いしましょう。ごきげんよう。
。でもどうしてね、僕はそれでも希望を持ってるかっていうと、例えば地球上のサンゴが7割方もういなくなっちゃったっていうことはあるけど、でも3割は残ってるじゃないかと。そこにも希望があるよと。で、その第一歩はみんなが知ることが希望。